さんの歌って世の中にたくさんあると思うんですけど、卒園の歌は、年中とか年少さんが送ってあげる歌ってないかなって思って、お庭を駆け巡ってる声とか、お部屋で笑い合ってる声とか、そういうのがやっぱり情景の中に浮かんできて、それがあのままのメロディーと言葉になったかなと思います。年少や年中って音域がものすごくやっぱり狭いので、無理な音域を出しちゃうと怒鳴るっていう形、聞き声になっちゃうんですね。だからまたねの方は特に年中年少の音域の狭さから、できるだけ音域の狭い、それとあと簡単な言葉、そういう形でメロディーラインを作りながらいった気がします。子供たちが自分たちの歌を作りたいっていう思いをちょっと先生方からも聞いていたので、ああそうなんだっていう気持ちから、何かじゃあお手伝いができたらいいかなと思って、子どもたちの詩がとてもいい詩だったので、それとともにもメロディーがふって浮かんできて、サビの部分が一番最初に出てきましたね。それでああいう素敵な歌が出来上がったと思います。